はい、皆さんこんにちは、ワンダリングエルシーです。さて、信長の野望創造戦国歴史の続きをやっていきたいと思います。前回ですね、ついに信長を安土城で奇襲するということに成功したんですけども、まあ残念ながら打ち漏らすと捕獲にも失敗してしまって、今信長はですね、こちらこの大御城に入ってます。で、ちょっと迷ったのがですね、もう一度、時間を巻き戻して信長討ち取るためにやり直そうかなとも思ったんですけども、以前にもお話したことあるかもしれないんですが、信長自身の武将ランクが S ランクということでですね、じゃあこの S ランクって何っていうと、最も捕獲しづらい、討ち取られにくい、討ち取りづらい、まあ、そういう武将になってるんですね。なので、まあ、その信長相手にやっぱ討ち取るっていうのはかなり難しいのかなと思っています。ですので、まあ、ここはですね、一旦このまま続けた上で、信長から奪い取った安土城、そして強化を重点的にやってきた二条御所ですね、この二つをですね、なんとか守りながら徳川、北条、毛利、この辺りと組んでですね、なんとかその挽回のね、チャンスを狙っていきたいなというふうに思ってます。で、今現在早速ですね、この安土城が攻められてます。どうしても守りたいのはこの二条御所、そして安土、この2つの城になりますので、この2つの城はね、なんとか守りきるために頑張っていきたいと思います。では早速、信忠7700がこの安土に迫ってきてますので、この安土はね、絶対に落とされるわけにはいかない、そういう城になってるので、なんとか防衛戦に入っていきたいと思います。防衛戦をする上では矢上城もね、矢上、もみ、御所、そしてこの安土、このラインはどうしても守りたいラインになってきますんで、ここを守るためにね、奮闘していきましょう。で、あとはこの安土城なんですが、今信忠に7700で攻められてます。これはね、どうしても撃退しなきゃいけないので、これを撃退するために光秀2700で援軍として出陣していきましょう。城が取り囲まれました。他の城は最悪失っても いという覚悟ですね。今北条から使者が来てますので、この使者に会っていきましょうか。これ連合の誘いだと思いますので、連合の誘いだったら参加しましょう。名手は宇治政、標的は信長ですね。もちろん承諾です。そしたら早速要請していきましょう。まず、家康にはそうだな、どこを攻めてもらうか、まあ、この長島城あたりを攻めてもらいましょう。この浅宮城は失うのを覚悟の上でやっていきますか。ご命令を報告いたす、報告いたす。兵糧不足かな、もしかして。うわ、兵糧不足か、痛いな、この兵糧不足。ってことは取引で米を買っていきましょう。ありがとうございました。深刻な米不足に陥ってますね今。矢上城もできれば失いたくない城なので、とはいえ相手の数が多すぎるな。安井成安対1万1000、これをなんとか退けるにはやっぱり援軍が必要ですよね。
戦場へ参る。そしたら配属で西賀手取りはなんとか守りきるとして、この伊賀上野と朝宮からは人をちょっと回収しましょう。このまま行くと捕獲されてしまう可能性が高いので、25所へと集めていきましょう。できればこの朝宮城の武将たちも救いたいけど、うわー、朝宮城は救いたいねー。となると、出陣して、我が戦お見せしましょう。安土へと移動させましょう。我が方の城、包囲されました。お味方が捕らえられました。依然多いね、敵の部隊数。ってことはここは開戦してなんとか退けていきましょうか。でこっちも開戦していきましょう。安土城は絶対に守りたいので、進め。信忠の7300、これを撃破できれば十分に勝機はありますね。ではやっていきましょう。で信忠を前後から攻撃するという作戦です。お任せください。引け。我が領内に敵が迫っております。これで決まりだ。これで決まりです。何、信忠に先に城に入り込まれるな。これは参ります。迂闊だったな。行きましょう。ここで迎え撃てるかどうか。続きなさい。ここで入れないのか。これはやられるな。城を落とされるぞ。なんてことだ。続きなさい。ちょっと待ってね、指揮を中断一回しましょう。指揮を中断した上で再度、ちょっとね、姑息ですけどね、どうするか。矢神からは兵を引いた方が良さそうだな。矢神城はちょっとこの部隊は支えられないので、無念ではありますが、矢神城から撤兵しましょう。で、御所に入ります。で、もみ城がどうなっているかというと、もみも厳しいね。もみ城の部隊も御所へと移動させましょう。もう安土と御所、この2つの城だけ守りつつ反撃の機会を伺うという作戦にね、ちょっと変えていきましょう。でもう一度安土城は開戦していきます。あ、この状態で始まるの、これはやめた方がいいね。
数の上で言うと5600で、まあなんとかなるかな。城が取り囲まれました。敵が我が領内に向かっております。待て、とはいえ安土に続々と敵が攻めてきてるな。これせっかく取った安土を疾患する恐れがあるな。で、徳川の部隊が出陣して今この長島城攻めに入ってくれてはいるけど、厳しいですね。見守るしかないな。我が領内に敵が迫っております。お味方が捕獲されました。まずい、安土城が落ちるぞ。これはご命令くだされ、報告いたします。今安土城の防衛戦をちなみにやるとすぐに安土を疾患する恐れがあるので、それは絶対にできないですよね。御所の守りを固める方が優先かな。なんとか御所の守りを固めていきたいけど、安土城がこれは持ちこたえられる気がしないな。敵の数がかなり増えてますよね。で、長浜城もかなり厳しいな、状況を見る限り。もう少し兵力がいればなんとかなる数だったんですけどね。で、家康は今奮闘してくれてるとはいえ厳しいとなると、ちょっと朝廷工作をしておきましょう。早めに今信長包囲網っていう意味で言うと味方連合に入ってるよね。味方の連合、味方の連合に結構入ってくれてはいるけどね。味方の連合、味方の連合、味方の連合ってことで、まさに信長包囲網が結成されてる感じにはなってるんですが、ですが厳しいですね。そしたらちょっと伊賀上野に兵を100集まってきてるので、この100、あ、1000ですね、1000集まってるので、この1000をねちょっと有効活用するために奮闘しましょう。で、何気にこの雑賀、ここって結構重要拠点になりそうなので、ここを回収しておきましょう。で、あとは登用して、省略って言っても無理だよね。ちょっとこれでもう一旦送っていきましょうか。安土城を守るかどうか、そこがちょっと一つのね、ポイントになってきそうですね。安土城を、まあ、守るんだったら追加で兵を出していかないとちょっと厳しいかなっていう感じですよね。
で安土城を捨てるんだったらもう二条御所に兵を集結させておいた方がもしかしたらいいのかなっていう気もするし、ちょっと本当に悩ましいところですね。この数を支えきれるかっていうとちょっと難しいよね。耐久があれば十分ね守りきれる数ではあるんですが、御所から追加で兵を出すにも今ご覧いただいたように兵糧不足が陥ってますよね。しょうがない、安土城はもう失陥しましょう。ちょっと無念ではありますけどしょうがない。我が戦お見せしましょう。せっかくの安土城が奪われてしまうというのは我が王の城、苦しいけどね。我が領内に敵が迫っております。我が王の城包囲されました。二条御所にも兵が出てきたか。敵が迫っております。我が王の城包囲されました。ちょっと待ってくださいね。ここで安土が失陥するので戦へ参る。城が取り囲まれました。城が取り囲まれました。敵が我が領内に向かっております。お味方が捕獲されました。各方面で苦戦が報じられてるな。毛利は何をやってるんだ。毛利は頑張ってくれてはいるけど毛利も厳しい戦いになってそうですね。備中松山城も三方向から攻められてますよね今。秀吉、常置、磯野、厳しそうですね。四国は完全に平定済みになっていて、九州はというと、おー、ここは大友がまあまだなんとか粘ってるって感じですね。で関東がどうなってるかだな。北条がもうちょっと進行してきてくれるとだいぶ戦いとしては楽になるんですが、今見てる感じだと北条は特段という感じですね。伊達はちなみに味方連合、北条も味方連合。なるほど。で徳川軍は撤兵してますね。長島城の攻略に失敗して逆にこの刈谷城に侵攻を許してる形ですね。伊賀上の失陥、朝宮失陥、安土城を失いましたね。我が領内に敵が迫っております。出陣します。御所は絶対に守らなきゃいけないので御所を守っていきましょう。ただ御所を守るにも金がないのか。すごい数に囲まれてる。囲まれました。出陣するぞ。出陣します。めちゃくちゃな数でタコ殴りにされそうな感じだなこれ。表情を始めましょう。これを見ていくと最近の戦況ですね。最新の戦況、まあ、この手取り災がこの辺りはまだ手つかずの状態ですね。織田の進行を防いでる状態です。防いでるというか織田が進行してきていないというところですね。で一方の八神城に関してはもう落城寸前で、長浜城に関しても敵の進行を許しているという状態です。で肝心のこの豪所、兵数4700あって耐久も8080あるんですが、ご覧の通り信忠に囲まれている感じですね。さらに五詰めの部隊も十分にいる感じ。総勢1万ってところかなと思います。
で今だとですね、兵糧が全くないので兵糧をまず買いましょう。で兵糧を買った上で、ありがとうございました。できることはというと出陣していくしかないんですよね。隊を2つに分けざるを得ないので、そうですね、光秀の狙撃と秀光の急襲、この辺りは欲しいんだけど、あとは谷さんの錯乱、これも入れましょう。これを率いた2300が一つ出陣します。でもう一体はというと斎藤利光が率いている部隊で、これに誰を入れるかなんですが、そうだな、後部入れるか、後部を入れておきましょう。これもし二条五所を疾患するようなことになると本当に厳しいですね。囲まれてるね、びっくりするぐらい。城の箇所、城じゃない、城門の箇所は3箇所ですね。まあ三方向から囲まれているので、今はどこを守るかというと、まあ本当にどこを守っても攻められてしまう感じにはなるので、どちらかというと一つ目の城門はもう捨て、承知いたしました。ですね、続きなさい。続きなさい、行くぞ。参るぞ。ちょっとでも数は減らしておきたいので、おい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 、そんなに前に出ちゃダメだよ。承知いたしました。続きなさい。敵が城内に侵入しました。この御所だけはどうしても守りたい。我に続け、かかれ。かしこまりました。敵が城内に侵入しました。これで決まりです。ご覧あれ、敵が城内に侵入しました。我らの攻め、あえて見せ、うわ、先行全部、まず信忠を退けましょう。やれるんです。の、吉光さんは突進する癖があるね。承知いたしました。この戦、必ず勝つ。続きなさい。我が城内に敵が迫っております。我らに勝てると思っているのか、これで決めます。敵が殺到してるなぁ。利光は前に行っちゃダメよ。お任せください。これで決まりです。我らが攻め、あえて見せよ。我らが行くぞ。とくとご覧あれ。引くぞ。城門が破壊され、突破されたか。これで決まりです。本丸まで引くか。お任せください。続きなさい。城門が破壊されました。御所も危ないな。いよいよ地域全てを込める。かかれ。引き際は心得ています。まずは信忠を退けましたね。続きなさい。これで決まりです。地域全てを込める。城門が破壊されました。城門破壊されたが、もうちょっと前に行っとかなかったんで、城門の守りができてなかったんですね。この攻め、
生きれない。我が策で貴様らを殲滅する。我に打てぬ敵なし。我らが攻め、耐えてみせよ。聞け、我らが行くぞ。とりあえず1回目の防衛戦には成功したか。敵将、捕獲しました。はい、ただ厳しい状況が続きますね。後続として前の長安2000、渡辺亮2000、合計4000が迫ってますね。非常に厳しい戦いが続きそうですが、ちょっとね、時間がいい時間になりましたので一旦ここで終わりにして、この二条五所防衛戦の続きは次回お届けをしていきたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。